うどん中のぬいびえん。そうだ、まさがございません。いらっしゃいませ、いらっしゃいませ。はい、お願いします。すいません。いらっしゃいませ。まさがございません。ご自分の決まりでしょうか。はい。野菜つけ麺の醤油を2つ。野菜との醤油ください。で、麺って熱くできますね。できますよ。じゃあ2つ。じゃあ肉とか熱い方ですね。はいはい、お待ちいただきます。はい、お願いします。はい。はい、ごめんなさい、ごめんなさい、すいません。いらっしゃいませ。